大学生必見、大手機械メーカー、住友重機械工業の給与制度情報を公開。平均年収606万円、平均年齢 29.6 歳。管理職手前で年収1000万円に届くかどうかのライン、ほぼ横並びで10年目くらいに昇進。管理職になるのは16から20年目頃。年収は1200万円程度。福利厚生、自己負担月2万円、32歳頃まで入居可能な寮と同程度の自己負担で居住可能な借り上げ社宅、寮と借り上げ社宅の対象外で人材居住の場合、等級問わず家賃の 65% の住宅手当、最大 6.5 万円。住友グループの中でも歴史ある企業、興味のある人は受けてみて。